乗り物ちゃん。ねえ、ご借金、もっともっと乗り物のことが知りたいっぴ。どこか見られる場所ってないのかな。それじゃ、乗り物に会いに行けるスポットを紹介しよう。今日は東京都日野市にある多摩川橋梁が見られる場所だよ。 JR 日野駅の改札を出たら目の前の甲州街道を渡ろう。小さな橋を渡ったら小川に沿って左に曲がるよ。道なりに8分ほど歩いて突き当たりを右に、また突き当たったら左に曲がって、その先の階段を上がると、ここが多摩川橋梁が見える場所だよ。あ、電車だ。銀色の車体にオレンジ色のライン、東京でおなじみの中央線の電車 E233 系だよ。この電車が走る JR 中央本線は東京と名古屋を長野県周りで結んでいるんだ。これは特急車両の E353 系、特急あずさやカイジなどの名前で活躍する車両なんだ。ライトが高い位置にあってかっこいいね。あれ、この電車は何だっぴ。これは JR 貨物の EH200 型電気機関車だよ。ブルーサンダーっていうかっこいい名前がついているんだ。うわー、こんなにたくさんつながってるんだね。力持ちだっぴ。あれ、この電車は最初に見た電車とちょっと違うね。これは今から30年近く前にデビューした209系の車両だよ。中央線ではあまり走っていない珍しい電車なんだ。ラッキーだったね。特急電車や貨物列車まで見られて楽しかったっぴ。橋の上を走る姿はかっこいいし、なんだか電車さんも気持ちよさそう。多摩川橋梁が近くで見える場所は JR 日野駅から歩いて12分だよ。